すげえ。さっきだいぶ入ったもん。わあ。すごいな。まだ出てくる。まだ入ってる子。うわ、ほんま。ちょっと待って、向こうの水止めてくるわ。はずくに止めて。いや、寝てんねん。回して。なんでやねん、もうせえへん。